はい、こちら、煮込みカツカレーさんの全トッピングバージョン、鬼ヶ島的な。いただきます。今日はチャレンジではない。はい、ちょっとこっち。今日はチャレンジじゃないんだ。いただきます。やっぱ煮込みカツのお店なので煮込みカツ。これはメンチ。多分そうですね。ささみチーズ。こういう感じなんだね。これ本当に本当にあれもうモードが違ったんで。
やろうな。ただ完全にうまいです。角煮的なものはね、豚ほぐしってほぐし豚。これもルーが結構少ない米なんかね、カツカレーっていうよりもカツライスにカレートッピングしたって感じ。これとんかつ定食ですね、これ。うまい。そうですね。これルーって追加って、あ、すいません。もう普通の食事。
まっ、うまいな。すいません、ルーの追加お願いします。はい、もうズバーっといっちゃいましょう。はい、ズバーっといってください。白ご飯埋まるぐらいまでいっちゃう。はい、もうガーッと、もうようやくここでスプーンを使おうと思います確かに、あの、どんぶりですからね。ありがとうございます。分かんなかったら言ってください。はい、ありがとうございます。
すいません、ルー追加いいですか。すいません。もう普通の5分ぐらいになっちゃった。まだ、やっぱり足りなくなるというありがとうございます。海みたいになっちゃった。ありがとうございます。ここからは福ちゃん、
ございます。ありがとうございます。ただ美味しく終わるっていう。ごちそうさまでした。